ちは、ナブです。では703日目ネックロール連続10回挑戦ということで、今日もやっていきたいと思います。なかなかこう雨が降った後なのでぬかるんでて、ボールもちょっとこう砂がくっついちゃったりとかして、ちょっとネックロールするにはなかなかタイトな環境なんですけども、まあちょっとね、まあ、頑張っていきたいと思います。よし、では今から5分間やっていきます。よし、じゃあメガネ外して、はい、では5分間やっていきたいと思います。よし、床できましたね、今。よし。3回できた。よっしゃ、落下地点は今見たんですよ。ちょっと我慢して落下地点を見たんですよね。今まで見てなかったから、だから成功したんですね、3回まで。そっか、我慢してボールを見える、ちょっとなんですけど、それでやっぱ違いますよね。だから成功しなかったんだ。あべえ。よし。
地点を見て予測してそうすればいいんだ。いいんですね。よし。ですが、3階が2階できました。やっぱりこう上げた時にボールを見る。今までは上げた時にちょっとはまあ見ていたんですけど、ちらっとしか見てなかったんです。ほんのちょっとのこう我慢というか、上げた時にボールを見る。そうして落下地点を予測できるので、正確に、正確というかある程度それでこう落下地点に先に入って、でキャッチできてまた続けることができたので、これですね。ボールをよく見る、そうですね。もう基本中の基本というか、なんか当たり前なんですけどなかなかできないっていう、ボールをよく見るっていうのは、やっぱこういうことなのかななんてちょっと少しなんか感じました。ということで、この瞬間だけ自分を、よくやったと褒めたいと思います。今からはまだまだなんですけど、10回までこれを機にね、また明日頑張っていければなと思います。ということで、ありがとうございました。ではまた次の動画でお会いできればと思います。一日本当に早いですね。あっという間に一日、そして会社から帰ってきたらすぐ、家に帰ってすぐにまた朝なっちゃうっていう、本当に早いので、意識して時間を、一日を過ごさないとあっという間に過ぎていっちゃうので、意識しながら生活もしていきたいなと思います。ということで、また次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。